動物恐怖症。動物恐怖症とは、特定の動物を見たり、触れたりすることに対して恐怖心や拒絶反応を示します。程度がひどい場合はイメージしてしまうだけでも、動悸や発汗などの症状を起こします。動物恐怖症を細かく分けた場合は、猫恐怖症、犬恐怖症、などと多くのパターンに分類されます。この恐怖症は、大抵の場合が、過去にその動物に噛まれたり、驚かされた経験があることにより発症されています。また、自分が経験していなくとも、他人が被害に遭っている現場を目撃したことにより恐怖心を抱いてしまうこともあるようです。